非常事態宣言とかれて大変なことになってますけども、皆さんはご元気されてますでしょうか。ね、私が住んでる兵庫県も非常事態宣言が出て、子どもたちは学校行けない状態になって、毎日家で退屈や退屈やとゴロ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 してるんですけども、そんな中でもね、魚の面倒見たり犬の面倒見たり家事手伝ってくれないといろいろね頑張ってはくれてるんですけども、まあそれでも暇やと言うておりますが、皆さんのご家庭はいかがでしょうか。私もね、仕事今めっちゃ暇です。ええのか悪いのか、ちょっとゆっくりしててね、この YouTube の撮影もできたり、魚のねを眺めながらゆっくりしたりと、ちょっとくつろいでいるところであります。今日、この前かな、前回ね、届けさせてもらった映像では、みんなね、喧嘩もせずに仲良くやってますっていう話をさせてもらったんですけども、今日はですね、朝ちょっとパッと起きてみたら、スーパーレッドの尻尾の方がですね、なんかこう、裂けてるみたいになってるんで、ちょっと、と思って、それをちょっと今、映像に撮ってるんですけどもね、F2 の化石金流、IT 金流ですか、あいつの尻尾もね、結構えらい裂けてたりとかしてて、一晩で何があったんやろなと思って、ちょっと心配をしてるんですけども、こいつ、この尻尾、これ、なんか、ね、根元から結構いってるんですよ、これ。今まではね、この尾びれっていうんですか。尾びれがこうボロボロボロってなってるのはよく見るんですけど、これ結構ね根元から裂けてるんですよ。これびっくりしました。嘘でしょとか思って、これ結構根元からいっちゃってるんですよね。これ普通だとあれこうやってこうスレ程度にこうね、尻尾はこうちょっとこうちぎれてるというかこうなってるっていうのは今までよく見てたんですけど、これね結構根元からこう裂けてるみたいになってて、嘘と思ってちょっとびっくりして、ね、今この映像に撮ってるんですけども、ほんとちょっとこれはねびっくりしました。この魚は元気そうなんですけども、まさかこのよく暴れるスーパーレッド、結構この水槽の中では悪い方だかしら、悪さをする方の魚がですね、こんな避けてることになっててちょっとびっくりしております。まあでも、ね、綺麗ではあるんでいいんですけども、このスーパーレッドもですね、本来ならもっと赤くて綺麗になるはずなんですけどもね、今までもう喧嘩とかそんなを繰り返して尻尾がもうちぎれたりヒレがちぎれたりとか、もういろんな状態になって、でここまで復活は治っては来たんですけど、やっぱり綺麗な色では戻ってこないですね。やっぱりちょっと濁った色っていうので再生っていうのはやっぱりされてくるんですかね。そんな気はしてます。この金魚と呼ばれるこの化石っていうのも結構ゴンタをやってるんですけども、これもね最初来た時は20センチぐらいでうちに来たのにね、もう2年ぐらいでもうここまで立派に成長しました。こいつは結構色綺麗で楽しんでます。はい、ちょっとね今日はちょっとその尻尾が裂けてるのもちょっとと思ったんで、ちょっと撮っただけだったんですけども、ちなみにチリレントも結構もう20センチぐらいかな、大きくなりました。ちょっと久しぶりに赤い電気をつけてみようかな。うわ、眩しい。
なんかね、めっちゃ赤くて、より赤が目立つような感じになってますけども、あんまり分からへんな、映像では。これ分かんないですけどね。このスーパーレッドはね、来た時からね、このテール尾びれっていうんですか、この尻尾の、ね、先がこうちょっとこうとんがってるような感じになってるのが僕はすごい好きで、見えるかな、ちょっとこう先がねとんがってるような感じになってるのが僕は気に入ってるんですけど、こいつはなんかもう混迷させんと、このまま綺麗に別水槽で育てたのかなとか勝手に思ってるんですけども、あんまり色変わらへんな、せっかく赤つけたの。こんな感じで電気をねつけ、いろんな色の電気をつけたりするのが好きで、水槽にもねいろんな色を入れてるんですけどね、結構見てる方は目がチカチカするかもしれないんですけども、それは許してください。今日はねちょっと短かったんですけども、ちょっと尻尾は避けてるという報告の動画でした。またね続けて、今度はねちょっと今この150の水槽と90の水槽で、泳いでるこのアロワナたちのですね、まあ、外から見ただけなんですけどもね、ちょっとメジャーを測るを使って今実際何センチあるのかなっていうのを、これあの連絡できた、連絡というかご報告できたらなと思ってます。自分でもね、あの水槽のところは大きくなったなとは見てるんですけども、サイズ的に今何センチぐらいになってんのやろうっていうのがちょっとあるんで、ね、それをちょっと次回の動画ではご紹介したいなと思います。それではまた、ありがとうございました。